今日の DIY なんですけども、今このカゴ一つで、このカゴはもう一つ欲しいんですけど、同じものが売ってないので、これが2つになるように、これぐらいの大きさのものを、DIY します。
これ引っ張る。こうで。